はい、どうも、白滝です。今回の動画は9月26日木曜日に公式 YouTube チャンネルの方にてプロスピの最新情報が発表されました。プロスピ2024ではなくモバイルアプリのね、情報になるんですけれども、メジャー版のプロスピ、その名もメジャスピの情報が発表されたということで、この動画でまとめていこうかなと思います。画像が全部で33枚あります。The next stage is the world. 次のステージは世界へ。で、タイトルがこちら。e-baseball MLB Pro Spirit。スピリッツではありません。スピリット。憧れを楽しみ尽くせ。で、タイトル、こちら左側に書かれていまして、右側にね、デカデカくと、ドジャースの大谷翔平選手がいます。いや、かっこよすぎるでしょう。で、何よりも、メジャーので許諾が取れたことに、一番驚いています。いや、まさかですね、メジャーのね、許諾を取って、こういった形で、アプリ、リリースすることができるので、それが何より一番驚いています。メジャー版プロスピ、メジャスピ、いつリリースされるのか、来年、再来年ではありません。もうすぐ、2024年秋に、リリースされます。いや、これ、いつから仕込んでいたんやろ。このアプリをこの2024年出すっていうことを予定してスケジュールを組むと、2年前、3年前から、このね、プロジェクトは開始されていたんじゃないのかなと。いや、まさかのこのタイミング、大谷翔平選手がとんでもない偉業を達成しているこの年に MLB のメジャースピを出すっていうね。いや、マジですごいな、コナミさん。このアプリの説明の画像になりまして、憧れを楽しみ尽くせ、モバイルゲーム e-baseball MLB プロスピリット、コナミ野球ゲームアンバサダーである大谷翔平選手をはじめ、全30球団、プロ野球は12球団なんですけれども、いや、全30球団の固有ホーム、あるかわからないんですけれども、固有ホームとかね、球種とか、いや、これ結構大変そうやね。で、そのホームの球場、および実在選手たちをリアルなグラフィックで搭載。選手を収集、育成して最強のチームを作り、ライバルと対戦しながら優勝を目指そう。いやー、いいねまさかのね、メジャーの許諾が取れて、こういったゲームをリリースするとは、いや、ほんと思わなかった。次の画像、MLB 全30球団とそのホーム球場、実在する選手をリアルなグラフィックで搭載。この画像の中ではクワン選手やアルトゥーベ選手がいるんですけれども、しっかりとね、固有のホームになっているのか、プロスペースみたいに汎用ホームにはなっていないのか、いや、これが気になる。しっかり、そのね、本人のホームになっているのか、いや、全30球団とんでもない人数いるので、いや、これをね、リアルなグラフィックもホームもね、完璧にしているのであれば、いや、これすごくない？どんだけ時間かかるんやと。全30球団の球場もしっかりね、再現されていて、こちら見てください。皆さんがね、一番注目しているドジャーススタジアム、こちらもあります。いや、細かいところもね、見ていきたいんですけど、看板とかね、こちらもしっかりとね、再現されているということで、いや、早くプレイしてみたい。次の画像、カジュアルな対戦も、本格的な対戦も楽しめる試合モードが充実と、左側からリーグ、地区を選択、アメリカンリーグ、ナショナルリーグ、で、試合のね、実際の画像、で、プライズマッチというものがあるんですけれども、これはプロスペースで言えば試練、で、イベントのね、画像もあります。で、拡大されたね、ものがあるので、そちらも見ていきましょう。シーズンというものがありまして、これは、プロスペースで言うと、V ロードになります。MLB ワンシーズンを模倣して最大52試合 CPU チームと戦うモードになっています。カジュアルに MLB ワンシーズンを体験することができる、シーズンと書かれているんですけれども、プロスペースで言えば V ロード。こう言えばね、多分プロスペースユーザーはわかると思います。リアルタイム対戦。他プレイヤーとのリアルタイムでのオンライン対戦が楽しめます。世界中のユーザーと対戦できるランク戦。特定の相手と対戦できるルーム戦を用意。
プロスピースは国内のみの、まあ、対戦になっているんですけれども、こちらメジャースピは世界でリリースされるということで、海外の方と戦うことができます。いやこれすごいよね。プロスピースね、一瞬なんか世界ランクというものが、実装されたんですけれども、世界ランクは世界の方と戦うかと思いきや、まあ、これは別になんか階級的なもので、実際に戦うことはできません。こちらメジャースピでは、海外の方と戦うことができるので、いやこれはいやすごいよね。もうマジすごいしか言えないんですけれども、世界の方と戦うことができると。次にプライズマッチ、こちらプロスピースで言えば試練になります。試合を行うことで選手を強化するアイテムを獲得できるモード、獲得したアイテムで選手の特殊能力強化することができます。イベント、期間限定で様々なイベントを開催。イベントに参加することで各種アイテムや選手獲得に利用できるダイヤなどの報酬を獲得することができます。プロスピースではエナジーという優勝アイテムになっているんですけれども、こちらメジャースピではダイヤが優勝アイテムになっています。で、こちらイベントを見る限り、まあプロスピースユーザーなら一瞬で分かったと思います。いや、これはホームランダービーやね。ホームランダービーのメジャーバージョンになっています。次の画像になりまして、プロスピースの X アカウントがあるように、こちらメジャースピの X アカウントも開設されたので、まあ、気になる方はフォローしていってください。 e ベースボール MLB プロスピリット、配信日は2024年秋、ジャンルは野球アクションで、対応 OS は iOS と Android になっています。18枚目の画像、大谷翔平選手 GH が手に入るキャンペーンも開催されます。ショータイムログインボーナス、キャンペーン期間中にログインするだけで誰でもグレード3の大谷翔平選手を獲得。ここで気になる文字としてはグレード3、これがですねプロスピースで言えば A ランクになっています。後ほどグレード4が出るんですけれども、それはプロスピースで言うと S ランク。だからログインしたら A ランクの大谷翔平選手 DH 獲得することができます。ログインすれば A ランク獲得することができるんですけれども、今回最高ランクであるグレード4、プロスピースで言えば S ランクの大谷翔平選手が手に入る特別なスカウトも開催予定。スカウトと書かれているのでガチャになります。いや、無料で配るかと思いきや、こちらはガチャになるのかな？ガチャで S ランクの大谷翔平選手獲得することができます。メジャースピの情報に関しては以上になりまして、ここまで見てもらって皆さんのね感想どう思ったのかはぜひともねコメントに書いていってください。で、20枚目の画像からは実際リアルタイム対戦で戦った画像になります。こちらはオーダーの画面になるんですけれども、プロスピースと違うところはベンチの横に DH の枠があるんですけれども、こちらメジャースピではキャッチャーの横に DH の枠があります。グレード4、プロスピースで言えば S ランクの大谷翔平選手の能力がこちら、モメンタムと書かれているんですけれども、プロスピースで言うとスピリッツで、 OVR、 こちらプロスピースではない仕様、総合値になっています。メジャーのアプリゲームではまあその主流なんですけれども、今回メジャースピということでメジャー仕様に合わせてきました。で、トレジェクトリー、ちょっと発音はね気にしないでほしいんですけれども、こちらが弾道になっています。その横に書かれているのがコンタクト R、コンタクト L、まあミート力になるんですけれども、プロスピースでは対右、対左のミートではなく、一つにまとめられています。据え置きでは対右、対左があるんですけれども、メジャースピでは右、左のミート数値がある。で、パワーの数値、スピードの数値と、メジャースピは4種類のステータスになっています。で、左下、プレイヤーレベル75、で、ブレイクスルー、これは限界突破かな。で、トレーニングレベル、10分の10と書かれているので、まあ、プロスピとほぼほぼ同じ、まあ、仕様と、まあ、ミートだけかな。ミートだけが対右、対左、まあ、ある感じの、まあ、こういったね、ステータスになっています。守備の画面も見ていきましょう。レフト E、ライト E、まあ、日本時代からね、数値は下がっています。ほぼほぼね、守っていない DH、まあ、専門なので、まあ、一応守れるけど、まあ、守備数値は低いよと。特殊能力の画面になりまして、こちら、プロスピースと同じ仕様。一番上から超特殊能力。で、第2特殊能力、第3特殊能力になっています。こちらは対戦相手のオーダーになりまして、紹介された選手がアルトゥーベ選手。
で、ピッチャーの画面になります。先発1、先発2、先発3、先発4、プロスペースと同様、先発は5名設定することができます。ルーム戦のマッチング画面がこちら、プロスペースにはないのが、なんか背景に選手の画像かな、プロスペースではないんですけれども、このメジャースピでは背景のね、画像で、プレイボール、こういったね、画面になっています。29枚目、こちらはプロスペースで言うとチームスピリッツ、そのね、画像になっています。実際の試合の画面、プロスペースと同じく個人スピリッツがあって、スピリッツ差によって、まあ、能力も下げられてくると思います。投手の画面がこちら、英語表記になっているんですけれども、タイプ1、ここを押すと、球種変更することができます。あとは右下にタイム、あとはシフトのね、チェンジ、そういったボタンもあります。打者の画面がこちら、プロスペースと同じシステムを使っているということで、カーソルの打撃システムになっています。いや、いいね、大谷翔平選手、フォームも似てる、ドジャース17番。最後、こちらね、他の打者の画像になります。今回の動画は9月26日にメジャー版プロスピ、メジャースピの情報が発表されたのでまとめていきました。一言言うのであれば、プロスピースと同じ、まあ、ほぼほぼね、同じシステムになっているので、まあ、簡単に理解することができて、まあ、楽しめるんじゃないのかなと思います。まあ、こういったね、情報発表されての皆さんのね、感想、ぜひともね、コメントに書いていってください。最後まで動画を見てくれた方々、ご視聴ありがとうございました。今後もね、こういったプロスペースに関する情報を発信していくので、まあ、ぜひともね、チャンネル登録と通知、まあ、そしてね、この動画に高評価の方もよろしくお願いします。ということで、ありがとうございました。